ローがあります、うん、後ろ前田直樹が走ってきたものを使います。ドリブルの時にくがる前田直樹、自分で入っていく、岩上、うん、高崎決まった、2点目追加点高崎。まあ、おそらく岩上選手はシュートだと思いますけど、うん、いいところに行きましたね。これに反応した高崎、よく頭出しましたね。今リプレイです。前田がドリブルでテクニックを見せて岩上、そしてダイレクトでいったものを、うん、高崎、これはちょっとディフェンスのチャンスですかね、うん、まあ 100% シュートだと思いますけど、これただ高崎はよく合わせましたね。よく頭出しましたね今ね。かなり鋭いボール、まあ、岩上選手クロスだよって言うでしょうけど、はい、